皆さんこんにちは、葬儀でいろんな家の方に出ようといきます。この出ようといく過程の中でやっぱりどういうのかな、その葬儀だけで終わってしまう関係、もうこれがほとんどなんですね。我々葬儀者には、例えば葬儀業者のアフターサービスって何があるんか言ったら、今こういう時代ですから、ずいぶん前から葬儀業者って結構ね、終わったら法事の、例えば引き出物の返しとか、法事の飲食の関係とか、そういう法事の手配を取ってあげるとか、例えば、もう一つ墓屋さんね、名前入れたりする分の紹介とか、墓地へ納骨するとかね、いろんな葬儀、その後々ついていくことについてのアフターサービスという分で力を入れておられる業者もあると思うんですよ。でも実際問題ね、私も一時新物の方をですね、会社で今からやったのが確か約20年ぐらい前、あるメーカーからですね、商品を仕入れる、で配送なんか、こっちが手はずを整えたらやってもらうってやったんですけど、なかなか葬式屋とですね、その葬儀の延長にあるという点もですね、そういう仕事をやっていくのは結構大変でした。特に香典返しのはですね、葬儀の時と違ってやっぱり終わっていろんな業者がこう来るんですね。でいろんな業者が来た時にやっぱり値引きがすごいんです。これ例えば送料無料するとか、喪中のハガキをサービスしますとか、やっぱり大手はいろんな手を使ってやってきとる。実際やってみて、葬儀をしたから香典返しまで取れるかいう、そういう甘い世界ではなかったんですね。で1年間ほどやってみましたけど、売り上げもそれなりに新物の方で、それなりに、20年前ですから、当時はまだそう商品券とかね、そういう金券のものというのは大なり小なりありましたけど、商品の方がどっちかいうとまだ、買っていただけるあれでしたけども、もうやっぱり1年やってすごい時間取られるんですね。特に勤務が終わった後夜来てくれと言うと、うちみたいに少人数でやってるとか、葬儀が入ったりとか、お通夜があったりとか、ということになるとなかなか難しいということで、1年間はなんとか我慢してやってみましたけども、これ以上続けよったら体が持たんなということでやりました。そういうふうにですね、葬儀取り巻く仕事の中で、本当はちょっとこれ別の話をしよう思ったんですが、なんでか知らんかこういうわけのわからん話になってしまったんですけども、いろいろ葬儀のね、アフターサービス、こういうものをね、これやってみたら難しかったなと、だからやっぱり餅は餅屋さんに預けた方が良かったなというふうな、今日はお話でございました。すいません、しょうもない話になりまして、実は自分の思いのはですね、ちょっとこういう話じゃなかったんですよ本当は。また次回してみたいと思います。以上でございます。